これめちゃめちゃ静かになってますけど、いびきがうるさい人にかぶせたらいいんじゃないのっていうコメントいただきました。でもよく聞いてください。高い音は静かになるんですけど、低い音って全然変わんないんですよね。構造が吸音材グラスウールを使ってます。グラスウールで吸音できるのは中音から高い音だけになります。低い音は音を吸わないので、低い音だけ漏れちゃうんですよね。なので残念ながらいびきにはあんまり効果がないです。